さんと別にしてるんですか。もっと来てるんだ。まあ連休に比べればかな。おしゃれなと思いますよ。近づけないね、この辺に。この辺にね。山でご観覧中のお客様にお知らせいたします。ただいまより猿山内で暑さ対策のための散水を実施いたします。風向きによっては濡れる場合がございます。特に繰り返します。猿山でご観覧中のお客様にお知らせいたします。ただいまより猿山内で暑さ対策のための散水を実施いたします。風向きによっては濡れる場合がございます。特に最前列でカメラやスマートフォンを構えていらっしゃる方は十分ご注意くださいますようお願いいたします。
で泣いてくださいね。
よくわからんの。Oh, yeah, yeah.マイクの中からレンズ差し込んでる撮影はおやめください。協力お願いします。
部類が違うけども、気持ちよさそうだね。ほら、たまに気持ちよそう見えるの。生垣だけど。
어딜 나올까?わかる。あれが。
水飲んでる。そこにいるんじゃない？2匹のうちのどっちか。ちっちゃい子。今起き上がった子。上に上がるのか。あ、